何やなーとこう。今始まりました、今。これ始まってます。始まってます、ね。ぼちぼち始まってます。なんすかこれ。これうちのチャンネルで出すの。そうしました。どうも。こっちはアマキです。あ、こんにちは。はじめまして。ヘンデジ研究所のロンサです。ロンサさんです。どうも。今日はここ、はい、ロンサさんのカメラ雑貨の店、はい、シャッターホリックさんに。そうです、シャッターホリックです。あー、写真がいっぱい見える見える、あるでしょ。うん、こっち側がギャラリーになってて、向こう側は雑貨売ってるようなね、うん、そういうお店で、ここで、ね、今写真展やってもらって、僕のパノラマ写真展を開催中でございます。そうでございます。でね、ちょっと時間が空いたのでカメラ談義をしますと。カメラ談義って言っても、なんか今たまたま手元にあったこういう、うん、iPhone のレンズね、 iPhone とかスマートフォン、うん、まあ携帯にも使えるレンズ、これ僕持ってるのはワイドコンバーションレンズ 0.7 倍ね、これね、これ一番使いやすいよね。これ使いやすいです。綺麗だし明るいし。ツイキャスとか。ツイキャスはね、もうちょっと広い方がいい。もっと広い方が 0.5 とか余眼つけちゃった方が割と入る、うん、普通にビデオとか撮るような時にはこの 0.7 倍の方が、うん、あまり歪まないでワイドになるね。ああ、そうですね。で、気持ちいいぐらいのワイドになるね、うん、写真撮る時も結構この 0.7 倍って結構使える。蹴られないしね。蹴られない、そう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 、それ結構蹴られないのがポイントですよね。動画で自撮りとかする時、この 0.7 倍とか割といい距離感なんでね。魚眼みたいになんかこうインパクトがあるようなもんじゃないけど、うん、ちょっと広く撮れるから、うん、いいですよね。これ本当一番おすすめしたいのよ。うん、あ、そう。でもなんかこの 0.7 倍ってそんなに人気ないですよね。でも俺がこれがいいよいいよって言ってたら、うん、割と伊沢でも売れるようになったって。ああ、そう。で、伊沢の中の人も、うん、この 0.7 倍をそれほど自分たちで評価してなくて。ああ、そうなんだ。いや、これいいっすよ、うん、これが一番使いやすいですよっていう話をして、そしたらだんだん売れるようになってきた。やっぱね、でもこのパッと見た目の写真のインパクトだと、これまあ違うレンズで、こっちはギズモンの魚眼レンズなんですけど、クリップ型の魚眼レンズの方が面白いってなるじゃないですか。うん、そうだね、インパクトが、ね、インパクトがあるから。でもこっちはでもあれね、ギズモンの魚眼ってあんまり出っ張ってないのね。あ、そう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 、湾曲レンズ面が、ね、出てない。これね、マクロに弱いですよ、この撮ってる。寄れないのか。そう、寄れないですこれもワイドとか魚眼でしょ。そうそうそう、魚眼でも寄れないんだ。寄れない魚眼っていうのもあんまりないよね。そう、マクロって大体魚眼って大体マクロ寄れるんだもんね、うんうんうん、寄れない。ほら、伊沢のはこうレンズ面が出っ張ってるんだね。そうです。こっちはまっすぐです。まあ普通の魚眼レンズね、うん、だこれとこれ多分光学性能近いんじゃない。うん、近い感じだ。これのさ、このクリップの前のフィッシュアイ2ってやつある、うん、ありますあります。あれがね、これと同じぐらいだった。あ、そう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 、そう、あの時代の時はここがマグネットになってたから、うん、それが便利だったんでね、他のいろんなものにつけれたりして、うん、だけどこれは今もねじ込み式で、うん、ギズモンアイカーか、うん、このクリップ専用にできてるから。伊沢も何気にね、このクリップがこれ新しいタイプ。おー、ほんとだ。こう形が全然違います、ね、あ、でもこれ黒って珍しくない。黒ね、初期初期の。あ、あとグレーだもんね。これ今ないもんね。あ、今ないんだ、うん、透明のやつはね、ここのね、ゴム部分がね、違うのよ。あ、そうなんですか。ここあ、ほんとだ。これ滑るのよ、ちょっと。へえ。このなんか消しゴムみたいなのじゃないの。そうそう、これゴムでしょ。うん、ゴムゴムゴム。この赤もゴムなんだけど、うん、この透明のやつはちょっと硬い素材なの。ちょっと滑りやすいの。あ、本当だ、ちょっと違う。違う。これね、ちょっと分かんないよね。見せてもらえると。マクロじゃないから分かんないけど、うん、違う、確かに違う。このクリップのこの先っぽのところが、ね、うん、本当ですね、うん、で、さっきのちょっともう一回短い。ちっちゃいやつね。ちっちゃいやつ。これは iPhone5 になってから薄くなったでしょ。 iPod Touch とか 5C とか、薄くなって、今までのクリップだと、うん、魚眼とかレンズ重いからずれちゃう、ずれちゃう、落ちてきちゃうっていうんで、ちっちゃくて強力なやつを作ったらしいんだけど、伊沢使ってる人でもこれみんな知らないんだよね。俺も知らなかったんだけどさ実はこんなの作ったんですよなんて言って。で、今日持ってきてないんだけど、はい、この iPhone のこの
ケースじゃなくて裸の iPhone の上にパコッとかぶせる、うん、このスクリューマウントのやつも今出てる。伊沢から？伊沢から。知らない全然。知らないでしょ。知らない知らない。宣伝してないんだもん全然。へえ。いやでもこれいいね、この小さいやつ。そう、ちっちゃいやつ、つけやすい、うん、だ片手でひゅいってやるにはつけづらいかもしれない。でも一回つけたらずれない感じがずれない、うん、しっかりしてる。あとさ、うん、クロスだとかさ、TLR でしょ、うん、あれってこう、回すからね、前クリップ回すから、うんうん、クリップごと回っちゃうんだよね、うん、ああ、そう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 。これ硬いやつでやっとけば、グッと押さえとけばね、ちゃんと前だけ、ああ、こういうことね。ここをこう触ると、そうそうそう、これ自体が回したいんだけど、本当はフィルターだけを回したい。そうそうそう。でこっちだとやりやすい。あれなんかこれちっちゃいやつが出て、いいかもいいかも、いいじゃないですか。カメラ談義っぽく、ああいいですね。カメラ談義っぽい感じになった。普通に喋ってるだけだけど、ね、ただの会話ですけどね。普通の会話ですけど。